そんなとこいた。あー、バレっつって。イワナだな。ちょっとしたとこなんですけどね、すごく深いんですよね。こっち深いんだけど、深い側から打っとかないとまずいだろうな。どうせっかな、手前から食ってくることもあるんで、ここはでもやられてるかもしれん。ライズしたんだけど、上側かな、上の方に魚が立ってるかもしれません。おったり、いやー、ちっちゃいちっちゃいけど、さっきのイワナに比べたらちっちゃいけど。青、サンキュー。よし、そこにいる。よいしょ、珍しいね。ヤマメ。イエーイ、きれい。サンキュー。ここはもう奥側の緩いところにいないかな。知らんないわけじゃないんだけど出てこない。よいしょ、ナイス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 。よっしゃー、気合入るわ。今のは久々にいい感じの食い方し、でかいし、イワナだね。やっとここまで来て、クリクリすんな、クリクリ出た。よいしょ、逃がせない写真撮れるかな。いい出方した。いいじゃん、ありがとうございます。バイバーイ。さあ行きますよ。この辺がさ、流れのポイント的にはここなんですけどね。これもいいな。よく来たわ。イワナ釣りって感じになってきた。いい出た、いいか出方した。あっちまちちまちちょいまち。サンキューね。バイバーイ。おう、やってるけど手前か、手前の反転入れてますよ。襲ってるけど下手くそ。
どう？ダメなんか。よっしゃ。良さげのヤマメ、いい当たり。最悪、最悪だ。とりあえず追ってる。お、でかっ。ワンチャンいけんじゃね？やった。ワンチャンいけんじゃね？やった。やった。大変だ。はい、キャッチしました。疲れた。でけえし、バーブレスなんでしょうがないんだけど、ちょっとね、バラシ多いからね、油断しすぎ。どういう風に写真撮ればいいんですか？これとか長さが出ればいいんだけど、そんなこだわりはないんで。でかいっすよ。バラシが多いんすよ、今日マジで。逃げられ方がもう恥ずかしくてね。今日は泣きかな。100はないいと思います。疲れた。もうさ、焦るとあれなんだよね。ナイス。バイバーイ。